前回までのあらすじ。こんな感じでお家が完成しました。どうでしょうか皆さん。イルミネーションのお家です。中入ります。いただきます。そして、10日に箱にありがとうございます。最高。薪が切れました。みんなで夜の宴の準備をしたいと思います。それでは後ほど。バイバーイ。お待たせいたしました。続きをどうぞ。ペグ姉さん、ニューヨークへ行く。どうですか皆さん。ここがシャワー室でございます。いいですね。素晴らしい。では、失礼します。ニューヨークへ行ってまいります。さようなら。シャーン、閉めちゃうよ。ペグ姉さん、ニューヨークから帰還しました。お疲れ様です。今から我が家へ帰ります。お疲れ様でした。我が家へ戻ります。さっぱりした。よいしょー。さっぱりして今シャワー室から出ました。外の風が気持ちよい。では今から夜の宴の準備をするよ。頑張ります。ペグね。ちょっとお風呂上がり暑かったんでしばしハンディ扇風機で涼んでおります。涼しい、気持ちよい。いいお天気です。気持ちよい。ペグね。それではこれからファイヤースターターで100円ショップで買ったファイヤースターターで焚き火の着火をしたいと思います。いいかな。これで100円ショップでファイヤースターター頑張ります。まずはこれも100円ショップで買った朝にまずこの粉どうします。これをまず外しますね。そしたらいきますよ。そろそろいいと思います。ついたよ。はい、急いで。こういう枝を頑張って。この火を大事に。消えちゃった。まだまだこれもあります。再度チャレンジいきますよ。頑張ります。これも100円ショップで買ったスモークチップ。ウッドチップ。間違っちゃった。ウッドチップです。いくよ。そしてこの朝いっちゃいます。早くしろ。よし、もう一回だ。再度チャレンジします。いきます。よし頑張って。
張って。おっ、いけるぞ。着火成功かも。あ、いいね。ありがとう。ではこれから夜の宴始めます。いいね、いいね、いいね、いいね。いい感じだね。これはその辺でしろ。これはまたよく燃えるんです。実は全くよく燃えない木だったのです。すごいじゃん。燃えるの。お、いいね。いい感じ。なんて木だかわかりません。この辺に拾ってきました。頑張って。ちょっと火がやばい。火が消えそうなのだ。消えそう。消えないで。こいつを消えてやる。こいつって何？頑張れ。頑張るのだ。皆さんも応援してください。頑張れって。頑張って。あー、やだよ。やないで。お、燃えろ。やばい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 。消えるぞ。消えないで。ついたしかね。ついたします。この子。なんだろう、これよくわかんないけどすごい。はい。じゃあ燃え移れば成功です。お、いけそうか。いけそうかもしれません。いけるのか？切れちゃう。嘘やん。嘘やん。ちょっと切れないじゃん。ああ、消えちゃったじゃん。消えちゃったよ。もう一回だ。熱っ。わーって燃えたんですよ。こういう時は裏技です。
裏技。この木が燃えるのか。実はその木が燃えなかったのです。頼むよ。待って。はい。なかなか燃えねえんだな。早くしてくれよ、手が疲れるから。あ、痛い。はい。この野郎。いや、まだついてるから大丈夫。いけると思います。よし、頑張ろう。お、行くぞ。燃やしてのこの枝を燃やしての来ました。いけそうです。成功だ。いいね、いいね。そうそう。で、成功しました。いいね。来た。成功です。これは夜の宴とさせていただきます。ではこれからお料理の準備です。また後ほど。